はいどうも、さだまさしです。本日はこのゲームをプレイしていこうと思います。地球防衛軍5、ついに発売しましたね。 4.1 からの地球防衛軍シリーズ新作、今回はなんとですね、皆さん、シリーズ初の人型エイリアンが登場するだとか、シリーズ最大のボリュームだとかっていうことで、これはね、数日間ちょっと眠れない日々が続くんじゃないかなと思ってるんですが、楽しみに始めていきたいと思います。ではオートセーブに対応しておりますって書いてますが、いきましょう。さあ、ではニックネームのね、変更というか名前入力ですが、もうここはワイワイでいきましょう。私、名前を本当はワイワイって言いますんでね、なぜさだまさしと言ったのかっていう疑問が湧くと思うんですけれども、ワイワイでいきたいと思います。まあ、地球防衛軍シリーズはですね、私は 4.1 をプレイしたことがあって、まあ、マウスでのプレイ、スチーム版のプレイだったんですが、今回はプレイステーション4ということでオフラインミッションを始めていきますか。なんで、あのコントローラーが初めてなんですよね。うん、ちょっと難易度がね、難しいやつクリアできないかなと思うんですが、すげえなんか近未来的な感じですね。ちなみに今回の5は、舞台としてはですね、西暦2022年ということで、まだ今2017年ですので5年後ぐらいですか、まあおよそ4年後ぐらいの日本というか地球なんでしょうかね。一応この地球防衛軍シリーズ知らない人がいると思うんですが、4つ陛下というのがあってね、このレンジャーっていうの、これ普通の歩兵ですね。でウィングダイバーが空を飛べる人、ただ守備力が弱いみたいなね。エアレイダーは確かね、上からねビークル落としたりとか、爆撃を誘導したりとか、そういう後方支援系のやつなんですね。でフェンサーが重装備、うん、重装備の歩兵っていう、ただまあ弱点も一応ねあったりはするんでしょうけれども、今回はまあオーソドックスにレンジャーでいきましょう。あ、武器ね、この武器貯めんのとかが腐るほどおもろいよな、このゲームほんまな。いや、すごいやっちゃうんですよね。で今回私は前回プレイされるってこともあって、まあ、一応上官起動ってやっていきますんで、派手な色にしておきますか、ピンクと白っていう感じで。よっしゃ、じゃあ行きましょうか、早速出撃。ミッションナンバリング1、本日の予定、今日の現場は EDF 第228駐屯基地です。現地到着後、スタッフの指示に従い段取りの確認をしてください。本日午後から基地見学ツアーが予定されています。ここ数年 EDF は、 EDF ってこのチームなんですけどね、地球を守るチームね、近隣の住民との交流に力を注いでいる。あー、なるほどね。あー、だから安全には十分な配慮お願いしますね。耳にタコができるほど言われた言葉ですね、これね。いや、迷惑かけちゃうんだよな。ネットまで引き寄せられても諦めるな。あ、雲出てくんのかな、これ。新人ってのは君か。さあ始めよう。はい、新人なんすか。今日の仕事は基地内の車両誘導だ。見学ツアーに大勢来るからな。バンバンバンとかせえへんの。バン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 とかなしないの、なんすか今日。車の誘導には慣れてるだろうが、基地には戦車やコンバットフレームもある。なんすかそれ。気を抜くなよ。はい、わからないです。はい、今いるところは基地の地下倉庫だ。はい、こんな場所しか借りられなかった。ここで簡単な研修をしよう。あ、はい。あ、チュートリアルね。左スティックで移動。あ、ほら、あ、見てください、ほら。僕、左スティックで、ほら、移動、いいでしょ。いいでしょ。え、右スティックで向きを変える。あ、これね、視点変更ね。悪くない。悪くないっていうか、うん。L2 ボタンでジャンプ。あ、L2 でジャンプすんの？おー、すげえ跳躍力。これ、だいぶ狙えるんじゃん。見てくださいよ、僕のジャンプ。こうやって、こうやって。いや、聞いてくださいよ。聞いてくださいよ。仕事にかかろう。あ、はい。早く仕事しましょうよ。ついてきて。はい、めっちゃ声でかいですね。歩き方ぎこいな、しかし。あ、あこに戦車あるやん。戦車ありますよね、あれ。え、基地の地下は広いから迷子になるよ。あ、ほんまですか。ごめんなさい、全然ちょっとしっくりこなかったですけど。怪物だ、逃げろ、逃げろ。ん、大丈夫、問題ないよ。いや、もういいよ、問題終わりじゃないですか。今の完全に逃げろ逃げろって言ってましたよね。僕らがそこのために必要なんじゃないですか、今。普通の服着てるよね、なんか知らんけど。おお、なんだ。え、何急に飛んだ。照明はすぐに直るさ。あ、はいはい。ちょっとね、処理が重くなっちゃいましたんで、設定を変えてきたんですけどね。まあもう一回これ同じようなことが起こるようであればね、また設定再度見直したいと思いますが、あっちに行けばいいんですか。あれ、ちょっとなんか今応援要請されたと思うんですけどね、僕。扉を開けよう。え、はいはい、扉。あ、おー、でっか、無駄に。おー、すごいすごいすごい、なんか走っていってるやん。車両に気をつけて。なんか走っていってますよ。わー、かっこいいな、僕もそれ。僕もそれやりたいんですけどね。なんて、ごめん聞いてんかった。わー、すごい。めっちゃすごいじゃないですか。
かっこいい、なんかいいな。なんか壊れたって言ってますよ。気にしなくていいんすかこれ。悪ふざけじゃないですよ、仕事ですよ。何おっしゃるんですか急に。あなた偉いんですよね、ちなみに言うと。はい、気をつけても何も。はい、引かれるわけないじゃないですか、このとこ歩いてるんですから。何言ってるんですか。コンバットフレームが来た。おぉすげえ、何あれ。え、めっちゃかっこいいっすよあれ。え、僕もあれ乗りたいな。あ、そっち行くんすか。なんかまた停電してね、警報が鳴り出しました。人間には広すぎるよ、うん、軍事用の車両に合わせて作ってあるらしい。へえ。うわすごい。あ、コントローラーめっちゃ震える。歩き方めっちゃやばいな、マジで。ノーしてるみたい。ノー、ノーって感じ。和風やん。まだあっち？非常事態発生。非常事態発生って。あ、訓練ではないって。訓練ではない。悪ふざけではないらしいですよ。本当に何かあったのかもしれないな。いや、何かあったから動いてるんでしょ？何言ってるんですか？そんなにふざけてるんですか？ EDF って。そう、緊張しなくていいよ。この扉の奥が…あなたがもうちょっと緊張して…おぉおぉ、ほら言わんこっちゃない。言ったでしょ、だから僕。え、僕どうしたらいいですか。え、ごめんなさい、大丈夫ですか。大丈夫ですか。頭が食われてますよ。撃て撃てっつってる。え、中に入り込んできてるって言って。俺も銃くれへんかったらさ、きっしょ。めっちゃきしょい。じゃ、僕も銃くれません。銃が落ち…あー、あっちか、あっちか。なに、こいつのとこ行くんか。こいつのとこ行くの。はいはいはい、来ました来ました。え、違うの、ここ入っていくの。え、なに、銃取りに行くの。誰だこいつ。大丈夫か。あ、し、はい、お前は民間人だから。いや、民間人じゃない、新入りなんですよ。民間人じゃないですよ。民間人この格好してないでしょ。え、終わり。あ、練習。非常事態だ。はい。基地に怪物が侵入した。はい。怪物の数は不明、正体も不明、はい、はいはい。どうやって地下に入ってきたのかもわからない、うん、何もわかってないじゃないですか。地上とは連絡が取れず、はい、俺たちは孤立している。最悪ですね、コンディションは。救援部隊が到着するまで、はい、自力で身を守るしかない。はい、そうですね。お前にも武器を渡しておく。あ、ありがとうございます。民間人を守るのが軍人の務め。はい、守ってやる。いや、じゃあ、僕民間人じゃないんですよ。正体がわからない以上。あ、はいはいはい、はできない。はい、レンジャーなつもりなんですけど。はい、この武器で自分の身を守れ。あ、はい、わかりました。使い方はこれから教える。はい、はい、早くしてください。もう今もう攻め込まれてるんでしょ、まさに。だからそうなったんじゃないですか、あなた方は。あ、すごい、何これ。お、 R2 ボタンで発射、的を4つ破壊せよ。うわ、ぶっつ、これ。だから、あー、こい、なんか これもこうやってやってた方がいいんじゃない。こうやってこうやってこう連射しながら。あ、いいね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 。あー、このなんか流れて打つ感じ、いいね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 。いいですか、これ。どうですか、近くボタンでリロード。オッケー。あなたは撃てないですか。あなたは撃てないんだ。あー、R1 ボタンで武器を切り替える。ドーン。おー、いいね。いいけどさ、やっぱ普通に壊すんやったらさっきの連射機空銃の方がいいかもしれないね。でもこのバズーカとかもやっぱりね、後に絶対必要になってくるから慣れといた方がいいよな。よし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 。よいしょー。オッケー。はい。あ、ありがとうございます。左右に移動しながら L2 ボタンで緊急回避。あ、これね。オッケーオッケーオッケー。あ、これも結構必要なんよな。L3 ボタンでダッシュ。ダッシュ中には武器を下し。ダッシュ中には武器を下し。足元に意識を集中するため、アイテム回収範囲が広がる。へえ。あ、ダッシュ前しか行けへんわ。あ、こうやってなんか視点を変えて。あ、あ、はい。攻撃操作は、ま、あ、ダッシュめっちゃむずいかも。はい。よし、ありがとうございます。はい、ちょっと僕銃これにしていいですか。な、もう動くんちゃう。はい、予定のルートは通れそうもありません。だそうですよ。はい、俺なら爆撃のロックを解除できる。あ、そうなんですか。ここから脱出するぞ。はい、脱出しましょう。じゃあ僕ここで待っとくんで、じゃあ開けてください。民間人、怪物と遭遇するかもしれない。え、違う違う、民間人じゃないですだから。自分で守れ。はい、いいな。民間人じゃないですからね、それだけ言っときますね。レンジャーですから、一応。こっちか。お、ミッションクリアや。あー、なるほどね。え、これ、え、これ1個、これで1個か。うわー、ちょっと操作不慣れやな。まあまあ、今はアイテムも取れてないですけどね。了解了解。まあ2個目いきましょうよ、早速ね、このまんま。
今はレンジャーにやっと成り立ったみたいなことなのかな。闇からの脱出、怪物の正体は不明、闇の中にあと何体潜んでいるかもわからない。最悪なのは地上と連絡が取れないこと。つまり俺たちは、まあええや、もう文字はええや、行きましょうよ。怪物が潜んでいるかもしれない、はい、うん、周囲を警戒しろ。わかるぞ、それで行こうじゃあ。民間人、うん民間人じゃないんですって。民間人なのかな俺、もう民間人気取ろうかな。じゃあ来たぞ。あ、怪物が来た、怪物だぞ、撃て。よっしゃ、大丈夫かお前ら、大丈夫か。なんかレモン飛んだぞ、そっからレモン飛びましたよ今。うん、あ、上にもいる、上にもいる。あー、この操作が難しい。あ、でもこのコントローラーで、うわ、なんかべっちょなるやん、なんか、うわ、金もなんかべっちょなんねんけど、だるなんか。おらららら、あ、ちょちょちょ、あ、ナイス。あ、これ武器、これ武器やね。この赤いのを取ると武器がもらえるんですよね、クリア後にね。よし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 、あ、いいな、武器とかどんだけ増えてんねやろな。最大のボリューム2ぐらいから、あー、オッケー、楽しみやな。あ、ここにもなんか落ちてますね、あれ回復パックですね多分ね。あ、ここにもいる。おー、いいね、いいね、楽しいね、やっぱり。まあ、まだありやからな、まだ見るに耐えるけど。あ、来た、あ、緑や、この緑が武器や、せや、緑が武器、ごめん、元いや、ごめん、これアーマーっていうのがあれやわ、体力や、体力の上限が上がるやつや、確かやったんじゃなかったっけかな。うん、どこ、何言ってんの。うん、あ、ここにもいるやん、うわ、もうめっちゃいるやん、なんかありばっかり。あ、できるやん、これ、なんかさ、あ、歌うとかなかったっけ、確か。あ、歌う、我らは砲兵隊、燃えたぎる闘志のタフガイだ。ごめん、誰か聞いて、今歌ってるから、ピンク歌ってますよね、聞こえましたよね。うわ、めっちゃいるやん、うわ、めっちゃいる、ここなんかきっしょ、なんなんこれ、なんかもうシロアリの群れみたいなのになってる。もうなんか割れたで、なんか緑のなんかレモン飛び散るしよ。来た、倒した、まだおる、うわ、なんかいっぱい飛び散るやん、ほんまクリスマスプレゼントみたいクリスマスプレゼントみたいとか言って、これ集めとく。上官これ大好きやねん、もういい、脱出するぞとか最初からしろよな。あ、あっちにもアーマーあるよ、自分らアーマー取らんで大丈夫か、これ後々生きてくると思うぞ、このアーマー。うん、よっしゃ、じゃあ俺こっちから行こうっと。これむっちゃ速いよね、マジ尋常じゃない速さで進んでるよねこいつ。こっちか、うん、怪物がいるぞ、うわー、また来た、もうこれなんかでもリアルになったな、潰れ方がリアルよね、ほらこんなリアルやったっけか。うわきしょ、なんかうわきしょ、よっしゃ、取って、集めて、クリスマスプレゼント集めて、みんな、こうウェポン取っとこなあかんから。よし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 、これもか、コメ取っとこ、ここら辺取っとこ。あ、仲間一人やられてる、大丈夫かお前、後ろから来たりせえへんか、ものすごいでっかいアリみたいな、もうここに収まりきらへんぐらいでっかいアリみたいな。おお、うわ、めっちゃ来たやん、もう、おっしゃ、いけ、ロケットランチャー、おっしゃ、ロケットランチャー、サンタさんの出番だぜ。よっしゃ、倒したぞ、お前ちゃんと集めるよマジで、なんでこう集めてくれへんのみんな、きっしょ、なんかこれ見て、ほら見て、みんなマジで瞬きするな、もうめちゃめちゃ気色悪いねんけど。はい、そっちなん、っていうかお前らちゃんと行く方向分かってる、迷ってらっしゃいますよね、絶対迷ってらっしゃるな。あ、でも違うか、あれが上から穴かなんかやってきてってこと、お言ってんの、しっかりしようマジで、俺だって一応民間人やねんやろ。あ、ここ絶対出てくる、これロケットランチャーの出番や、よし任しとけ。でも上げて上げて、もう上げて、俺もいらんから、そんな最前線で見たくないから。あり、怪物がいるかもしれない、うん、いるやん、もう絶対いるやん。核兵器を開くぞ、グソ待ってください、心の準備を。いいから、お前の心の準備とか、怪物だらけに違いねえ、うん、そうやで、分かってるから、もう開けてくれ、うん、ロックを解除する、してくれ、したな、いいのかーい、いいひんのかーい、先を急ぐぞ、うん、急ごう、いや、いると思うやん、
軍曹、心の準備をとか言ってたやん、一人。やるな、お前ら振り聞いてるやんけ、今日。うん、ええことあったんか、クリスマス間近やからか。ほら、上官も楽しなってたわ。のう、ここも開けるかとか言ってここ来んねやろ、とか言ってここ来んねやろ。お前ら身構えろよ、マジで。心の準備今やぞ。オッケーオッケーオッケー、来るぞ。え、来へん、うせやん。ちょっと待って、これツッコミも聞かへん。今のはツッコミも聞かへんわ、ボケとして。これなんなん、ほんでこのポールみたいなやつ。これビョンビョンってなるボールですよね。たまにあるよね、スーパーとかにあれ、ビョンビョンって意味ある、意味あるかな。んー、はい、一番乗り、はい、俺一番乗り、一番乗り、聞いて、ここを出れば助かるぞ、うん、聞こう、ここ出れば助かんねんの、分かったね。じゃあ出ようって言ってんねやろ、今ずっと。これ何、ちなみに持ってる武器、怪物に効く銃っていうか、単純に俺 M4 とかに見えんねんけど。はい、俺一番乗り、はい、俺一番乗り。どう、早かったやろ、鍛えてて。めっちゃ急やな、ここめちゃめちゃ急やな。無事でしたか。お、無事だったぞ。あ、折れちゃうか、あ、折れちゃうかって言ってな。突っ込んで、突っ込むか。あ、分かった、任しとけ。うん、ちょっと一歩引いて、俺は身構えるから。よし、撃破するぞ、開けろ、爆撃を開け。Yes sir、行くぞ、開いたぞ、撃てー。あ、全然違う方向が。よいしょ、行け行け、もう中もろとも飛ばせ、中もろとも吹き飛ばせ、行け。よいしょよいしょ、いいぞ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 。あ、近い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 、撃ってほしい。なんかカニの足もがれたみたいに見える。あ、行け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 、よっしゃ。あこ、頭がおかしくなりそうやな、確かに。あこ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 、すうじゃないか、普通やり倒すか。あ、いっぱいあるわ、すがいっぱいあるから。お前らよくそんな真ん中に行くな、マジで。お前囲碁の世界やったら完全にアウトやぞ、お前。おー、危ない危ない危ない、ここここここ、オッケーオッケー。あ、3飛ばしてくる、このアリ3飛ばしてきますね。お、他のとこはいっぱい出てくるんじゃない。うん、あ、このやつも倒してくれた。ナイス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 。まだ上にもいんの。あ、じゃあ真上にもいる。おー、すごいすごいすごい。あ、クリア。お、ナイス。これね、ワイワイがちなみに回復を取ると仲間も回復する設定やったと思うのよ、レンジャーって。え、こっちだから、そこも意識してね、こういう回復も取っていってあげたい。おっしゃ、取った、オッケー、お待たせ、お待たせしました、上官。上官、このなんか蛍光みたいなさ、おじいちゃんがチャリンコ乗る時みたいなやつ、お腹に巻いてるやつ、ダサいから外したいねんけど、どう、ダサいから。あ、大丈夫、あ、これ俺一番、これ俺一番、俺一番。よっしゃ、クリアー。ちなみになんかクリアする前に、あの兵士さんたちに、ここを出たら5丁のとこに行けと。お、ナイス武器で、5丁のとこに出て入隊手続きをしてくれって。だからほんまに民間人やったっぽいね。んーと、アサルトライフル手に入れたんと、スナイパーライフル、グレネードのあたりね。まあでも、あの難易度がね、ノーマルでやってるんで、あんまりいい武器はね、手に入らないと思うんですが。あ、これいちいち見れんのかな、全部。オッケー、それ全部使っていこうぜ、使っていこうぜ、武器使っていこう。めっちゃおもろいやん、この武器使っていくのも好きなんよな、俺な。ああ、なるほどね。手に入れたやつはこの PA11 シリーズ、うん、だからあんま最弱の多分アサルトやと思うけど、これの改良版らしいね。改良版っていうか、まあ弾が集団性が良くなったってことやと思うんでね。スナイパーライフルちょっと使ってみようかな。大体スナイパーっていうのは威力が高いのよね。うん、補助装備とかあんの。あ、補助装備今なしか、了解。じゃあこれでいきましょう。3つ目、何でしょうか。228基地の危機、前編、民間人助かったぞ、地上に出れば安全だ、俺たちは部隊と合流。へえ、すげえ、武器強化できんねや。そんなあったっけか。なんか一個手に入れた武器にさらに武器がかぶさると、あのそれが改良されるらしい。なんかあのまるで、なんていうの、スマホのカードゲームみたいな。何あれ、これは、うん、なんなんあれ、なんか竜の鱗みたいな。竜の鱗や。おー、なんかめっちゃいるやん。お前、待って、普通の銃ちょっと一回撃ってみようか。え、これどれが敵、めちゃくちゃいても全然分からへんけど。 あれ、なんか白いアリ、白いアリいるよ、白アリやん、まさにまさに文字通り白アリやん。なんか気色悪い白アリ。スナイパー使ってみようかな。スナイパーってこれズームとかさ、あ、できるできる、ほらズームできるよね、これね。4倍ズームらしいよ、ちなみに言うと。よいしょ、倒した、よいしょよいしょよいしょ。うわ、なんか上から出てきた。普通の銃の方がやりやすいな。オッケー、次どこ、
もう上官体育館、これ乗れへんの上官、これ上官これ乗りたいねんけど、乗らしてや、あかんの、動いてよ、せめて。めっちゃこっから走りせよ、今から走りますみたいな感じやな。あ、動かへんの今コンバットフレーム。うわめっちゃ来たやん、もう大軍やな。でもこの地球防衛軍ってさ、この中、外走り回る感じ最高やな。うわーって群れでやってきて、それをいかにして食い止めるかっていう、これ地球防衛軍醍醐味の一つよね、こういうのね。ちょっと待って、もうふざけたらめっちゃ来たんやけど、マジで。いや信じられへん、ちょっと待って、なんかロボットあんねやからロボット使ってくれよ。こんなん大変も極まりないぞ、マジで。うわわらわら、マジわらわら。うわ赤い飛んできた、ほらドラゴンボール飛んできた、ドラゴンボール。うわちっかこいつ、おいしおいしおいし、連絡が取れません、連絡取れへんねんって。なんか何これ、いきなり俺上官飛び切るってことじゃないの、だから任してって。なんか武器がもうやばいやばい、これもうぐちゃぐちゃやってぐちゃぐちゃ。大丈夫、本当なのってこと。おう、何が本当なのか間違いないかも分からへんよ。回線混雑してる、もしかして全然違うとこのやつ入ってきてるよ。臨時報道です。はい、各地で UFO が目撃されています。UFO でいいんちゃう、UFO でいいんちゃうかな。光の点のようなものではありません。ああ、はい、金属製のはっきりとした物体が確認されている。ああ、完全にもう UFO だと目視で確認できると。はい、世界中で目撃報告が頻発していることから、複数の UFO が異なる場所を飛行しているようです。へえ、じゃあ UFO が攻めてきてるってこと言ってんの。 UFO はこの特大なアリをご用意してくれたってこと言ってんの。はあ、楽しみやな。え、あのあれのこと言ってる、もしかして。あれ、よしよしよし、怪物の群れだ。ん、すごい数だぞ。え、まだ来んの、嘘やろ、もうってむっちゃおるやん、信じられへん。この本で戦車のコンパクトさも信じられへん。コンバットフレーム隊、めっちゃコンパクト、戦闘を開始する。え、ついに動いてくれるんですか。あ、かっこいい、まあかっこいい、すげえ、肩から二の腕からいっぱい出ていくやん。あ、いいな、あ、俺も乗りたいな、俺も乗りたいな、ジョーカーも乗してよ。え、こちらイオンバス、うんうん、怪物を食い止める、うん、じゃあジョーカーも乗してよ、俺これ乗れへんの、俺乗らせてよ、乗らせてくれへんの。うわ、なにこれ、マジすげえ、ほら淀川の花火大会超えたわ、ついにみんな。なにそれ、その煙幕何、いっぱいや、煙幕もいっぱい飛んでくるし、これめっちゃ強いやん、コンバットなんとか。あれみんなモテたいんちゃうの。すごいすごい、もうすごいすごい、もう、あ、初めてダメージ受けた。待って、僕はこれ回収させて、僕はこれ大好きやから。店やん、え、ちょっと待て、いや最後までしっかり回収させてって。これだけ取りたい。オッシュサイズ、オッケー。お、いろいろ手に入りましたね。うん、いい感じいい感じ。まあ、これも一個一個使っていきましょう。あ、これやね、かぶったらなんか良くなるっていうやつね。はいはい、お、かっこいい、これ地雷じゃない、インパルス Y8 やって。これなんかまあクレイモアみたいな感じやと思うんですけどね。これちょっと使ってみようかな。まあアサルトに関してはそのままでいきましょう。じゃあ今回最後かな。多分どれぐらい続くか分からん。これだってこの最大のボリュームってことは100は絶対優に超えるから、ちょっとかなりパート数は売るかもしれないけど、やっていきましょう。228基地の危機後編ですね。基地は何者かの攻撃を受けている。今やここは戦場だ。隠れていても助かる保証はない。戦え、その銃でお前には勇気がある。兵士に必要な素質だ。あれは、お、来た、はい、あれ、おお、なんかちょっと、おお、なにこれ、なにこれ、うわ、すげえ、なんかワインみたいなの入ってるやん。なんでワイン入ってんの、すでに。お、撃つのこれ、なんか撃つんじゃないやろ。わ、なんかアリバイてきた。はぁ、なんなんこのアリバイてくるワインやん。え、ちょっと待って、この場合どうしたらいいの。え、ちょっと、それなんかインパルス Y8、インパルス Y8 使おうかな、これ。はい、インパルス、ほら、インパルスの防御や、ほら、かかってこいよ、お前ら。おっしゃ、これでも、これで上官は今めちゃめちゃ安全やから、ラッキー。あの塔を破壊しなければならない、塔を攻撃しろ。え、どうやって攻撃するの、塔を。ちょ、待って、インパルスめっちゃ飛んでってんけど、すごい勢いで飛んでたぞ、インパルス今。え、どういうこと、進みしたってこと。いけ、必殺上官のインパルス攻撃、いやー、でや、あ、いいんちゃう、いけ、消えろ、
鼓車行け鼓車行け。あの塔を攻撃しろっていうかさ、あの塔のどこを攻撃したいの。上ワインワイン攻撃したい。あ、ワインや、ワイン攻撃したいんや。初めて知った。あ、割れてきてる割れてきてる、あれワイングラス。うわ、なんか飛んできてる、いっぱい。おお、お、降りた。あ、そうなんね。塔の上も、お、歯車すごい勢い飛んでってるぞ。大丈夫か、あれ。やっぱなんか魔法石みたいなの飛んできててんけど、あれ上のとこ。あ、上官、上官俺やで、上官俺やけど、お前一緒に来てくれへん、俺と。UFO に関する続報です。ああ、飛行物体が目撃された地域では、ああ、モンスターが出現しているようです。共に戦います。お、横かどっか行くのやめろ。モンスターの全長は10メートルもあり、はい、凶暴で人を襲うこともあるようです、うん、ああ、そう。今後の報道に十分に注意してください、はい、10メートルの怪物って何。え、今これアリのこと。そのまずニュースのなんていうの、入りの入りとデーの音おかしないはいはい、狙いますよ、狙います。行ったらいいんでしょ。あ、じゃあ、あれなんかこう打ってたらさ、なんか魔法石みたいなの落ちてくんね。集めたくなるね、なんか知らんけど。綺麗やね、なんか、なんか綺麗やね、綺麗。なんかあれバーってこう割れていくっていうか、なんかこう、なんていうね、おお、物が潰れていく様ってやっぱりいつ見ても美しいよね。おお、なんか来た、まだ来たぞ。待って、こっちこっちまず蹴散らそう、こっちまず蹴散らそう。片側が飛ぶ、片側飛ぶっしょ。俺たちは何と戦っているの。おー、なんかいっぱい落ちてくる。おー、すごいすごいすごい。おお、隕石みたいになっていくねんけど。国家レベルの敵を相手にしてるってのか欧州の友人から連絡があった。マルセイユ基地が船体の怪物に攻撃されてる。怪物に襲われてるのはここだけじゃないってのか。おー、なるほどね。今話聞いた、みんな。なんか1割やって、ここだけじゃなくて世界中で。大阪急に短いな、おい。ヨーロッパとか言って、お前マルセイユ出てきたんじゃん、大阪って。お前、おいちょいちょい、聞いたよ。あ、アイテム集めてきたいな。だから入りの BGM 考えろって、マジで。臨時ニュースです。現在いくつかの地域で怪物が目撃されています。はい、怪物は危険性があるようです。はい、もし目撃した場合は慎重に行動してください。どういうことだから、それを教えてよ。怪物に近づかずすぐに通報してください。あ、まあ、そうやね。めっちゃ普通のこと言うやん、もう。言わんでもするやん。そういうもんだと思ってね。あった、どうだ、ここに落ちてきやがるぞ。まだ落ちてくるの。え、この基地はもうダメだ。もう無理だ。ちょっと待って、こんなん絶対無理。いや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 、考えろって、マジで。お前おかしいやろ、お前。東京みたいになってるやん、これ。密集しすぎやって。ほんでクリア。いや、最後すごかったね。最後の最後でね、なんかあの本当にタワーがわーってね、ビルの街並みみたいになっててね、まるで大都会だったんですけれども、アイテムもいっぱい手に入りましたっていう感じですね。了解了解。まあ、武器もいろいろ使っていきたいとも思いますし、今はちょっとノーマルで、難易度ノーマルでやってるんで、いい武器とかまだわからないですけど、これからやっぱりやっていくにあたってはね、いい武器とかも手に入れたいですし、やっぱハード、あとそのハードの上っていうのも実はあったりするんですよね。このインフェルノっていう、ハーデスのインフェルノね、このインフェルノでクリアすると結構アイテム良かったりするんで、まあ、そういうのも個人的にやっていけるようにはしておきたいですよね。と言いますことで、本日第1回も最後までご視聴いただきまして誠にありがとうございました。ここから多分長いこと続いていくかと思いますので、よろしければお付き合いいただければと思います。お疲れ様でした。